腫れたんですけど、角を貼り直そうと思ってやったら下のシールも剥がれちゃって浮いてます。スイッチつなげました。スイッチのドックは一番下で、スイッチの隣に置いて、めっちゃコードあるんですけど、ここがセレクター、ここにつなげてリモコンでディスプレイに映したり、プロジェクターに映したりできるようにしてます。
正月より。でも、もともと。はいじゃん。はい、じゃん、いくかな。ゆで高さん、そう、これ、完全こうじゃん。一番最下位。まあまあ、伸びしろですね。やばい。ステージあ、ダメだ。おお、すごい。やった。